今週木の順チャンネルの時間がやってまいりました。よろしくお願いします。最近出た本を紐解きながら歴史の捉え方をお伝えするシリーズということでですね。はい。もう毎回言い続けてますが、2年前のウクライナ侵略、ロシアによるウクライナ侵略がまだ終わっていませんが、まあ、これが情報戦や歴史戦と深く関わるということを申し上げました。まあ、もちろん諸外国では当然のことなんですけどね。で、それを考えるときにですね、我が国も、この戦争自体に巻き込まれたら、あるいはこれによって国際情勢が変わって戦争が生じたりしたときにですね、まあ、再び戦没者が、戦死者がね、出る可能性が大いにあるわけですよね。だからそういうときのためにですね、ちゃんと、例えば靖国神社のことも考えておかなければいけないわけですが、靖国神社に対しては相変わらずですね、反靖国陣営とも言うべき方々から、まあ、常に揺さぶりね、その靖国神社の存在自体に、疑義を呈するようなね、そういう揺さぶりがずっと続いてるわけでございます。で、その中でもちょっとだけ特徴的だった本が最近出ましたのでですね、まあ、最近というほどのもないのかな、去年の7月に出ました。はい、こちらでございます。三土明美さんという方の間違いだらけの靖国論議ね、明美書房というところから、出ておりますけれども、明美書房の、まあ、どういう本が出てるかっていうのは本の後ろの方に、結構宣伝も書いてあるんですが、まあ、これらを見てると、まあ、どういう思想の出版社かということは大体わかります。まあまあだとしても、ね、そんな偏見で見ることはないんですけれども、でこの三土明美さんと読むんですね。この三土明美さんのプロフィールをちょっと紹介しておきましょう。1949年2月16日東京都港区に生まれる、私よりずっと年長の方です。神戸大学大学院経済学研究科に学ぶ、愛媛大学法文学部教員で、これが、1990年1月以降は教授と書いてあります。1990年1月経済学博士括弧神戸大学、2000年4月から2014年3月まで東京理科大学理学部第一部教養学科教授ということで、で、著書に、まあ、これ著書の紹介なんですが、なんかこう生い立ちというのかな、ちょっと特徴的な、経歴についても紹介、著書にカッコつけて紹介してるんですが、現在の通称である三土明美名では、夢を諦めないで68歳で性別適合手術が初の著作、それ以前は戸籍名で初歩からの経済数学、初歩からの多変量統計、ミニマムエッセンス統計学、靖国問題の原点、ワルラシアンのミクロ経済学、俗ワルラシアンのミクロ経済学、経済学史、ミクロ経済学の革新、今宗教にできることできないことなど多数の著作ありということでですね、でペンネームで書いた小説が第11回、牛尾賞小説部門、牛尾っていうのはあの第三文明社の雑誌ですかね、の小説部門賞も受賞していますということで、まあ、経済学からさらに宗教関係まで、広く論じながら小説までお書きになるという方なんですね。はい。で、この本の、まあ、アマゾンでの紹介文を見てみると、靖国問題は今、鳴りを潜めた旧火山のような状態だ。靖国問題といえば、二言目には中国がとか、韓国がとか、言い出すのが通り相場となってしまっている。こうしたありがちな低下した俗論について、Q&A 形式で問いに答える中で、歴史資料をもとに本当の論点がどこにあるかを炙り出すということで、はい。まあ、なんていうのかな、まあ、鳴りを潜めてるかどうかは、わかりません。まあ、むしろ今年に入ってなんかこう、靖国神社で変なことをする外国人とかいたから、鳴りを潜めなくなったのかもしれませんが、ここのですね、中国がとか韓国がって言い出すのはどっち側でしょうか。ね。反靖国の側ですよね。ずっとこれまで、例えば、靖国神社に総理大臣が参拝したりとか、参拝するしないっていう話とか、あるいは大臣クラスの政治家が参拝するしないって話になった時に、中国はこういうから韓国はこういうからって言ってきたのは靖国神社を批判する側ですよね。靖国神社を否定したりとか批判したりする側が言ってきたわけですよ。だからこっちは別に、まあ、こっちという、まあ、少なくとも私のような論者は少なくとも中国や韓国がなんて言おうが、参拝すべき時には参拝すりゃいいと思ってる側ですから、中国や韓国がっていうのをもっぱら言ってきたのはですね、これ反対派側なんですよね。はい。で、ってことはですよ、この本は、
まあ、これはもう先に言っちゃいますけど、靖国神社をかなり否定的に見てる、本です。なので、この靖国神社を否定的に見る論者さえもですね、中国がこう言うからとか、韓国がこう言うから、という以外の方法で靖国神社を批判するということを試みてるということですよね。まあ、言い換えれば、はい。靖国神社を否定的に見る論者たちは、中国がどうだこうだ、韓国がどうだこうだっていうのが通用しなくなった時どのように主張するのかってことをですね、まあ、ある意味先回りのような形で我々が考えるというのが一つ重要であろうし、で、こういう本の中にこそその、あの、まあ、なんでもないヒントが、あの、ね、含まれてるのかなという気もして、今回この本を取り上げました。で、まあ、著者は、まあ、ご丁寧にですね、靖国問題を最初に定義づけてくれています。本の最初に。はい。靖国問題とはこうだって、こういう話です。ということで、戦前に国家の施設であった靖国神社が戦後は民間の一宗教法人として存続することになった事実と、にもかかわらず、同神社の公的復権を求める社会的勢力が存在する事実の結果として生じた諸問題の総体。まあ、諸問題っていうのは、その靖国神社をなくそうとする勢力は、まあ、外国勢力を含めていたとか、あるいは今もいたりするから、まあ問題だと彼らが言い立てるのであって、靖国神社そのものに何か問題がそもそもあるかどうか、これは議論が分かれます。私はそんなものはないと思ってるわけですけれども、まあ問題があるという人たちにとってはこういう諸問題というのがやはり、まあ、存在するといいますか、そういうことを、まあ言い立てるということをするわけですね。で、ここで気になるのは、まあ、靖国神社の公的復権ということなんですが、この公的復権というのは、これ制度的なものなのか、つまり靖国神社を国家護持するべきというね、制度的なものなのか、それとも日本人が、もうみんな、まあ、ほとんど大方の日本人が、英霊を慰霊検証する、崇敬するというね、戦前のような、精神的にそういう、あの、戦前のようなものを取り戻すべきだと言ってるのか、どっちの話なんだろうかという疑問が、まあ、読んでる側からすれば、あの、まず湧くわけですけれども、まあ、この本を読み進めていくと、やっぱり制度的な方に、この本では勝者してるんでしょうと、まあ、精神的な面はじゃあひとまず置いておきましょう。はい、その上で、まずですね